ね、知ってる？人にはそれぞれ願いがあるよね。だから今最高値のヒット、ジーニのランプがあるよね。金銀じゃプロフシ何でも叶えてくれるんだって。だけど実は魔法ラップの字にはそこのブチなんだって。オッケーオッケー、猫のためなら問題なし。オッケーオッケー、他人を稼げるなら大歓迎。オッケーオッケー、病気の子供なら万々歳。あいつもこいつもやっちるばっかり、このままいけば余裕じゃん。いやいやそういうのは無理だってば、そもそも僕が形じゃないし。